どすこーい。KG ヤマトボクシングジム所属の原田裕二です。今回の試合に向けて意気込みを教えてください。前回の沖縄の試合で負けて日本ランキングもなくして、いち早く日本ランキングに復帰したいのと、日本トップ戦線で、やっていけるっていう力を証明したいと思います。今回の試合で得たファイトマネーは何に使えますか？この間仕事でミーティングがあって、その時に僕以外の人がみんな腕時計してて、社会人として腕時計してた方がいいのかなと思ったんで、時計欲しいなと思って。今後の目標をお聞かせください。ボクシング始めた時から、日本チャンピオン、世界チャンピオンになるっていうのが目標だったので、それはずっと変わってないし、そこしか、モチベーションはないです。動画を見ている人たちに一言。うちのジムの仲間と、3人で YouTube やってます。そっちの方も、見てください。どすこーい。粟田選手は普段どんな人ですか？粟田選手普段どんな人？まあ粟ちゃんは本当に頑張り屋さんで、なんつうんだろう、勉強熱心なんだけど、そのあれがちゃんとね、もう好きなことは好き、いや、嫌いなことは嫌いなこと、興味ないことはもう全然だよね。興味ないことと好きなことははっきりしてるから、本当好きなことに関しては本当にいろいろ勉強するし、熱心だし、その姿勢すごい。追求するね、あれがすごいですよね。そう。やっぱ結構そこら辺はっきりしてるの趣味の方にも音楽の方にも反映してて、もうすげえワンオクロックもう大好きなんだけど、他の全然聞かないみたいな。知らない。じゃあ粟田選手の面白いエピソードを教えてください。面白いエピソード。はい。まあ一緒に昼みんなでくら寿司行ってきたわけですよ。でくら寿司行って、じゃあね、あおちゃんちょっと今回ってきたやつそれ取ってって言ったら、くら寿司ってこう回ってる下に受け皿があって、その上に品物の乗ってる皿があるから、その皿、その上にも蓋があってね、カバーがあってね、衛生面上あって、カバーをパカって取って皿を取るんだけど、なぜかなんかその台ごと全部一回取ろうとしたりして、受け台ごとね、受け台ごと、わざそれ全部は取んないっすよって力ずくでしょって言おうとしてたよね。で、そして中の皿だけその中の皿だけですよって言っても、今度その蓋が全然取れなくてね。そう。初めてだったみたいで。何回か取れなくてね。ちょっと力ずくでは粟田選手への応援コメントお願いします。応援コメント。まあとりあえずね、もう今ジムの本当年齢的にも本当ジムの1番2番の上にいる選手だからね、まあここをねしっかり勝ってもらって、ジムの大御所が勝ってしっかり勝ってね、勢いつけてもらいましょう。はい。頑張ろう日本でそこ応援コメントだから日本じゃない、頑張ろうあおちゃん。あおちゃんあおちゃんお願いします。まず所属ジム氏名を教えてください。大橋ジムの清田徹です。次に行きます。今回の試合に向けて意気込みを教えてください。今2連敗、ランカーに2連敗しているので、次こそしっかり勝って、ランキングに食い込んでいきたいです。なるほど。次に行きます。はい。今回試合で得たファイトマネーは何に使いますか？両親が温泉好きなので、両親に温泉旅行をプレゼントしたいです。なるほど。親孝行ですね。いいですね。じゃあ次行きます。今後の目標をお聞かせください。とりあえず目の前の試合に勝たないと何も言えないと思うので、とりあえずしっかり次の試合勝ちたいです。勝ちます。はい、応援してます。じゃあ最後に動画を見ている人たちに一言お願いします。いつも応援ありがとうございます。次の試合、全集中で頑張らせていただきますので、皆さんも1秒も目をそらさずに、全集中で応援よろしくお願いします。全集中お願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。
清田徹選手は普段どんな人ですか？清田徹君は、小学校と中学校と高校ずっと一緒に通ってて、で、まあ友達も一番仲いい友達なんですけど、僕の中でですね。でやっぱり情に熱いというか、友達思いというところがやっぱり一番の彼のいいところですね。では次に清田徹選手の面白いエピソードなんかあったら教えてください。2人で浅草行こうとなりまして、でその浅草も雷門と僕ら2人抹茶が好きなんで、なんか世界一濃い抹茶アイスがあるっていうのをちょっと耳に情報入手したんで行こうってなって浅草に旅行行ったんですよね。で朝10時ぐらい着いて、で抹茶アイスだけじゃお腹たまんないから先にラーメン食べようと。でそこら辺にあったちょっと老舗館のなんか豚骨ラーメン屋さん入ったんですけど、味はすごい美味しかったんですけど、で抹茶アイスその後食べに行って、いっぱい種類あるんですけど、もう迷わず世界一濃い抹茶アイス頼んで、2人すごい感動しました。で雷門に着いた瞬間、彼がいきなり走り出して、っていうのも昔から彼ちょっとお腹が弱くて、おそらくラーメンに当たったと思うんですけど、着いて速攻見失って、それは僕探してたら僕もちょっとお腹が痛くなっちゃったので、僕も急いでトイレ駆け込んだんですけど、やっぱり観光スポットのトイレって人すごいじゃないですか。でお腹痛い時のトイレってやっぱどうしても恥ずかしいじゃないですか。そしたら僕の左の方から、トイレの方からすごい音がすいませんちょっとしてきまして、で救われたわと思って、で流して、すいませんね。でドア開けた瞬間、左の人も一緒にドア開けてきて、目があったらそれがトル君だったんですよね。でその後何を思ったか知らないですけど、自動販売機でジョージアの抹茶オレ買い始めて、で僕黙って見てたんですけど、飲んでてブエーって水だって言ってた時はもうすごいやっぱりいい友達持ったなと。では最後に清田徹選手へ一言応援メッセージをお願いします。本当に徹君は僕のもう本当に生きがいというか、いろいろパワーもらってるんで、僕ももちろんですけど、僕の家族同士でも仲良くやらせてもらってるんで、うちの家族も玉名のみんなも本当にみんな応援してるんで、今度の試合頑張ってください。セミファイナル両選手リングに入場です。はじめに青コーナーより清田徹選手入場です。
隅田にある61.0キロ計約ライト級8回戦を行います。赤コーナー12勝5 KO 7敗1引き分け134パウンド2分の1明治大和所属2016年の全日本スーパーフェザー級新人王関東賞獲得新田裕二。青コーナー優勝7 KO4 敗134パウンド4分の1大橋所属清田徹。ジャッジ杉山敏夫同じく福地雄二同じく松原信弘レベリー飯田哲也。
ラウンド2。Round 3.
4
5。3。6。
ラウンド7。
レッスン。ただいまの採点をお知らせいたします。ジャッジ杉山敏夫、福口裕二76対74、ジャッジ松原信弘77対73、3対0の判定をもちまして、勝者青コーナー